ですけれども、お母さんの手作りのね、衣装を着て頑張っていただきたいと思います。それではよろしくお願いいたします。会場にお越しの皆さん、こんにちは。石狩市からやってまいりましたドリームキッズ翼です。ご覧の通り、子どもたちがメインの小さなチームですが、一生懸命頑張ります。温かいご声援よろしくお願いします。ドリームキッズ翼2012